にちは、中村えなです。夢タウン光の森のお得な情報を満載でお届けする光の森ドリームナビ。皆さん、夢タウン光の森でのお食事は好きなところありますか？レストラン街やフードコート、思い思いに楽しめるお食事どころがたくさんありますよね。でも夢タウン光の森では、レストラン街やフードコートの他にも美味しいポイントあるんですよ。今回は素敵なお食事ポイントから美味しい新作商品のご紹介です。それでは光の森ドリームナビスタートです。新作商品のご紹介です。今回ご紹介してくれるのは、本館2階の南館連絡通路そば T&Bake です。スタディオクリップのショップインカフェとして、パイやラップサンドと美味しい紅茶が楽しめる T&Bake。 オリジナルのパイやサンドを紅茶やスムージーと一緒に味わえば、心も体もほっと緩むはず。のんびりゆっくりとした時間が過ごせる人気スポットです。こちらは南館連絡通路そばなので、気になっていた方も多いのではないでしょうか。夢タウン光の森が開店してすぐのこちらのカフェ周辺では、とっても美味しい香りがしているんですよね。そんな気になるカフェ T&Bake で早速お話を聞いてみましょう。 T&Bake スタッフの米村夏樹さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。米村さん、早速お店のことについて教えてください。はい、こちら T&Bake は紅茶と焼き菓子を中心に、お食事からお菓子、お飲み物を取り揃えた、ゆっくりとお過ごしいただけるカフェになっております。一番おすすめは、紅茶に合うように作られた手作りのパイです。季節ごとに旬の食材を使ったメニューもご用意しています。お店で毎日焼きたてを作っています。笑顔で明るいスタッフが揃っていますので、お食事以外にお買い物の合間のちょっとした休憩にもぜひお立ち寄りください。とってもおしゃれな作りで素敵なお店ですよね。そんな T&Bake ですが、実は最近こちらの前を通るたびに気になるものがあったんですよ。米村さん、もしかしてこちらが？はい、ありがとうございます。はい、そうです。こちらが今回当店がおすすめする新商品のプチパイになっております。こちらのプチパイ、気になっていたんですよね。可愛らしい並んだパイがとっても美味しそうです。はい、こちらはお手軽に食べやすいサイズのプチパイとして、お土産にも大変人気の商品になっております。お惣菜として楽しめるソルティーパイと、お菓子として楽しめるスイートパイを各4種類、計8種類とバリエーション豊富に展開しています。種類が豊富で悩んじゃいますよね。ちなみに米村さんのおすすめは？はい、私のおすすめはベーコンとほうれん草のキッシュとブルーベリーチーズケーキです。中村さん、食べてみませんか？ぜひお願いします。まずはベーコンとほうれん草のキッシュをいただきます。ほうれん草とゴロッとベーコンが入っているので贅沢ですね。具沢山です。そして卵の風味もとっても美味しいです。生地が柔らかいですね。はい、こちらベーコンとほうれん草のキッシュは、お惣菜として楽しめるソルティーパイの中でも人気の商品です。では続いてブルーベリーチーズケーキをいただきます。チーズケーキの程よい甘さとブルーベリーの甘酸っぱさがちょうどよくマッチングしています。そしてサクサクのパイも美味しいですね。具材と一緒に生地を焼くソルティーパイに比べて、中のソースやクリームを焼かずに作ったスイートパイは、お菓子感覚で楽しめます。米村さん、どちらも美味しかったです。小さな可愛らしいカップ型で、種類も豊富、贈り物にしても喜ばれそうですね。はい、お持ち帰りも伺っておりますので、お土産にもぜひご利用ください。 T&Bake のプチパイ、お食事に、おやつに、そしてお土産にとってもおすすめですよ。プチパイは本館2階、 T&Bake でお買い求めいただけます。
今回は美味しい新作商品のご紹介として本館2階 T&Bake からご紹介しました。今回いただきましたベーコンとほうれん草のキッシュとブルーベリーチーズケーキの他のプチパイもどれも美味しいものばかりですよ。皆さんどうぞこちらお越しくださいね。宗村さんありがとうございました。ありがとうございました。プチパイの他にもたくさん美味しい商品と紅茶もご用意しております。次回も光の森ドリームナビをお楽しみに。皆さんのお越しを待ってます。